まあ、今日は苦しみの本当の原因は何でかという、テーマになってはいるんです。で、まあ、苦しみが人間にはあるかないかという、問題もありますね。我々はね、一般的に考えるいろいろトラブルの悩みは相当世の中にはあります。まあどう見てもそれはこの人間が勝手に作った悩みで、人間が自分で悩みを作って大変だ大変だと、まあ、泣いてるだけなんですよ。今物価がね、すっごくみるみるうちにガクンと上がってますね。で、面白いことは、この自分の国だったら、この大体 200%、300% で上がってるんです。時々、品物を買おうとお金持って行って、店に入ったらいきなり値段上がっちゃって買えないというね。その場で値段上がっちゃうんです。だから物価が上昇することの苦しみは、まあ自分が生まれた頃の連中はものすごく体感していると思います。時々物価が上がっても品物がないとか、すごいんですね。で、日本でもね、石油の値段が上がっちゃって、それで電気を節約しなくちゃいけないとかね、もう食べるものもね、キャベツ、玉ねぎから何でも値段が上がってるんですね。あ、これで困ったなと思うでしょ。でも結局は連中がロシアとウクライナ連中がね、互い殺し合いやってるから、我々はそれを払わなくちゃいけないんです、その費用で。石油は値段上がったのはその理由でしょ。で、ガス、日本でね、ガス輸入する、ロシアのどこかどこかなんかロシアそこが変わっちゃって、それが入らなかったんだから、いきなりガス値段上がったんです。変なのはだから 60% ぐらいガスはマレーシアから買ってるんです。マレーシアの問題ないんだけど、なんでそちらの値段上がるんですかね。ロシアからガス買うならば結構高く、ね、ガスだよって言ったっていうのはね、これは変だなと思ったんですね。だから日本はロシアだけじゃなくて他の国々からもガス買ってるんですね。だからガスの消費量なんとかして節約しましょうと言ったら話は分かります。いきなりなんで値段が上がるんですかね。それで日本全体的に困る、世界全体的に困る。私も困っているのは、誰が勝手に戦争するならば勝手に死になさいよと。別に関係ないでしょ。で、世界をみんなそれによって苦しまなくちゃいけないんです。そこはすごく変でしょ。で、それでこのロシアから何も品物を買うなよと、何も戦争に参加もしないし、ただ応援するだけで、
アメリカの方でまあ ロシアから何も買わない。ロシアっていうのはすごく巨大な国家で、資源はあまりにもたくさんなってね、これは世界中みんなそれはそれなりに正当な値段で買っていたんです。俺がロシアとか腹が立ったんだからお前ら買うなよっていうのはね、これも変でしょ。じゃあ昔話どうしたそこ変に考えるのは、このある日アメリカがこのイランと喧嘩を打って、イランと戦争してやる、そうと思ったんです。イランはもうただで済みませんよとか、冗談じゃないよ言ったら、やっぱり戦争になったら自分の船もね、それなりに壊されし、あれとれとか分かっちゃって、戦争はしなかったんだけど、その代わりにいきなりイランから誰も品物を買うなよと。そんな指令出す権利ありますかね。そこで一番自分の国が困るんで、なぜならば我々の国の酒か紅茶やらいろんなものを大量にイラン買っていたんですね。その代わりにイランが国債の値段よりも安くバンバンスリランカに石油を出していたんです。それはお互い国同士で友達同士で仲良しで、で宗教はどうでしょうか、政治的な感情はそんな関係ないんですね。まあ人間住んでる国二つですからね。まあこれは北海道と青森県みたいな感じで別にそこで戦争する必要はないでしょ。違う違う場所で人間住んでるだけで、だからスリランカの人々にそれを理解できないんですね。いきなり国に入る石油全部やめなさいと言ったら、ごちゃごちゃ言うとアメリカ大使が来てね、全部銀行のやり取りをストップさせますよ。だからアメリカがイランと喧嘩して腹が立ったから、スリランカって国が殲滅しなくちゃいけない。そこで他の原油を出してる国々と話し合っちゃうと、もう契約終わっちゃって、もう売れない買うならば3倍値段上がる。だからそういうことで世界ではもう困ることいっぱいあるんです。よく見るとなんでそういう困ること起こるんですか、誰がそれやってるんですか。ただのこの性格の悪い、しつけの悪いガキみたいな生き方でしょ。自分が誰かさんと気に入らない相手はと思ったら、その人と喋ってる人が弱い人やと思ったら、その人ぶん殴る。じゃあ気に入らない人ぶん殴ると、やばいんだからちょっとよしましょうと。その代わりにその人の仲間の弱い人々を見つけて、そいつを潰しちゃうんですね。それって人間やることですかね。だから私は僕の立場でこの国の名前考えてないんで、私にとっては人間しかないんです。心理していたければアメリカ人、フランス人とかね、こんなバカがいるわけないでしょ。
Ambitika Jain to you? Tada no Ningen de Shu. Furansu Jain to Tokubesu Nikoja Sunoga Haitir Doka, Kibaga de Tir Doka, Nanikarun is Kane. Unaji Ningen de Shu. Tai Yoga Taru Kunikuni no Ningen, no Ifuga Yoga Suiterun is. それは遺伝子的だから、だから私は今太陽が当たらない国で長い間人生の3分の2ぐらいいたんだけどね、これ変わらないで、この色は。ちっちゃい時細胞にそのプログラムで言っておいたんだから、細胞たちはそのプログラムで色を作るんです。そこで皆様が思うならばね、こういう人の色が、皮膚がすごく色がついているんだから、同時に性格も悪い、頭も悪い、あれやこれやとかね、差別しなくちゃあかんと思ったら、誰がほですかね。誰が野蛮人ですかね。私も最初はいろいろ言われてきたんでしょう。日本の識字書がそんなもんわからないし、もうまず日本語はまあ喋れないしね。で、昔は日本語でなんとか喋る、頑張ってたんですよ。今は全然それもないんです。日本語わからないふりをするんです。で、そういうことで、日本人だ、俺たちが日本人だ、もう世界一日本人にかなう連中はないないんだと言ったってもね、別所におっぽでも添えてますかね、他の人間と違った。なんもないでしょ。だから人間の頭がいかれてるからでしょ、この苦しみが。世界的な苦しみ、政治的な苦しみ、経済的な苦しみ、それで日本のカラスをそかまって、じゃあフランスの森に放してあげましょう。カラスは死ぬ、死ぬことはしない。そちらにカラス死ぬならばね、それは森に入るんです。で、カラスはフランス語を学ばなくちゃかんとか学校なんかに行く、どう世界中カラスは同じ声で喋ってるんだから、みんな知ってます、その声は。人間に近いんだから、私はカラスがキャーって言ったら何を言ってるのか大体わかるんです。これ日本語のこと、人間の言葉で言ってくださいったら、それはちょっと難しいんです。なぜならば我々の概念持ってないんだから、ある概念セットを持ってるんです。その概念セットに合わせると、カラスのカーだけで何言ってるのかと。だから見事にコミュニケーションを取っているんです。そのカラスはベスナクルに行ったっても、ベスナカラスタムルに入ったっても、同じくコミュニケーションできるんです。人間だけでしょ、この苦しみは。フランスに行ったらさっぱり何もわからなくなりますね。なんかローマ字で書いてるんだけど、まるっきり違うものを書いてるんで、同じ字を書いて違う発想をする。ドイツ語、ラティン語、もう全部、もうスペニッシュ全部どうでしょ。だから人間には
頭が悪いんだから人間が作った問題、悩み苦しみがあって、それがあんまりにもレベル超えてるんです。自分自身が破壊するところまで行ってるんです。だから子孫の存続っていうのは、未成立から全ての生命にある基本的なプログラムなんです。それまで壊してるぐらい、壊すぐらい、この連中がアホなんです。このホモ・サピエンという生き物が。自分自身で自分の種の存続がそうストップするならば、これぐらい愚かなことがありますかと。だからこの生き物の中でお互い同じ同士で殺し合いやるのは、このホモ・サピエンという種の生き物なんです。どれほどおかしいというと、俺たちは他の生命よりは頭がいいんだと、思考能力あるんだと、かっこいいんだと、そこまで自慢するんです。だからそれ事実じゃないから、嘘に固まって嘘を信仰して、そこで諸仏教の本を開けてみたら、なんとか変なやつと神というね、化け物が来て、人間にだけ魂入れて、スピリット、精霊入れちゃったんだと。今、遺伝子まで調べてるんだけど、そんなのはないんだけどね。私たちの遺伝子で、チンパンジーの遺伝子って、まあ1割でしたっけ、違うところ。だから、いかに人間をのバカらしさで、ignorance of humankind、人間のこの無知をね、拡大して、苦しませる。それに私にこのなんで人間苦しむのかと言ってくださいと、直す方法ないのかと、私は答える必要ありますかね。自分の家に自分が放火して、私にほら見て、私と家がもう火事になっていて、あんた何待ってるんですか、これはもう何とか解決してくださいと。そこで私が苦労して、もしあれ水をかけてこれ火を消したならば、至る所に水をかけやがって、なんだこいつはと、この大事なカーペット台無しになっちゃったと、大事な壁がもうびしょびしょになっちゃって、もうで文句言う。それから他のところで文句言いながら、もう乾いてるところはここしかないやってて、そちらに放火する。放火したらまた文句言う。ああ燃えてるわ燃えてるわ、苦しいんだ大変だ、これだったら死ぬんだそうとかね。だからブッダの答えはそれなんです。自分自身で生きづらい環境を作って、自分自身を生かしてくれる生命をとことん殺しに行って、不幸やと、苦しいんだと、どうにもならん状態でしょ。
からそういうふうにこの問題見なきゃ、まあ、ブッダの答えっていうのはこの北海道の皆様方に答えとかないんです。人類のに答えを出してるんです。それも2022年に適する答え、そんなのがないんです。ずっとどんな時代でもブッダの答えが生じるんです。そこで世の中で一番嫌われている宗教は何ですかと知ってますか？それも仏教なんです。テロやってるイスラム教じゃないんです。世界中戦争しまくって人殺しやがったクリスト教じゃないんです。世界中機関銃持って後ろに十字架ぶら下がっていく、それはかっこいいんですね。私には日本人何人かあった仏教の話聞きに来たんだけど、彼氏にね、まあ実はね先生、私は洗礼を受けてますよと。あんな原始石器時代の何か儀式やったからって何がいないんですか。私はそれであまりも面白くなっちゃって、私はこう洗礼のやり方が間違ってますよ、だから洗礼を受けても罪が消えませんよ、これは遠い昔から洗礼の正しいやり方ありますよ、これは水の中に人は完全につけなくちゃあかんやと。それで30分か20分ずっとつけておかなくちゃあかんや。30分水の中につけて、踏みつけておいて、30分とかたってあげたら、生きてるならば趣味がないんだと。まあ死んでるならば、あいつはもう趣味だけだからしょうがないやと。ちょっとアメリカでも黒人たちやってますけど、このバプティスト宗教、バプティシャンね。水の中に入れちゃって、はいハレルヤとかね。ですからこのそうやって人に戦争を引き起こす、戦争をしなさい、お前ら特別な人間や先民だと言って他を馬鹿にしてください、他を差別してください、他を敵だと思ってくださいって教えだったら、まあ、乗る。ね、あなたはあれ一匹も命でしょうと。威張るなよと。言っちゃうと、なんだこいつはと。それは仏教の話でしょう。ああ、気持ち悪いと。だからブッダが答え出しておいたんだけど、それは普遍的な答えで時間的な制限ないんです。でも人間が信じないんです。で仏教の側が笑っちゃいました、これはやれやれと。だから仏教は別に無理やりいろんな工夫をして、仏教徒にならなさい、でなきゃ地獄に落ちるそうとかね、こんなことやらない。本当のところある学者が書いた論文にあるんですね。仏教学者ですよ。宗教学者なんですね。いろいろ調べて、仏教っていうのは変な宗教やと。他の世界でどんな宗教でも自分の宗教に人々を浸透させるシステムがあるんだよと。仏教はえらい普遍的な真理語ってるくせに、どうすれば仏教というのになるのかと書いてないんだよ。書いてないんだよ、本当です。仏教というのになりたければ勝手になれなさいよと。関係ないやと。
それは僕の立場なんです。時々私は嫌になると思ってみんなね、私は仏教なんかね、すごくあんまり好きじゃない、大嫌いやと言ったら、私は驚いて、ああ、そうですか、なんでそれは。私、ないんだよ。ああ、そう？終わり。ああ、そう？それじゃ寂れません。本人が喋りたいと思っているならば、じゃあ具体的にどういうところ嫌いですかと。あんた全部読んでいる？学んでいる？いい嫌いだから学んでないんだと。それ答えなんですね。あ、よくわかりました。俺はうなぎ食ったことがないんだから、うなぎっていうのは最低まずい食べ物やとあんた決めてるような感じでしょうと。ありがとうがそんなにさすがに頭の言う人にあってっていう感じになるんです。だからまああまり私で議論する人はほとんどないんですけどね。議論できるとはな、これは言ったらなんか私は余計ななんか自慢するようにね、言葉になるんだから、この言葉使えないんですよ。だからこの心理に対してそんなにけなすこと、経営することはできません。心理をけなったらひどい目に遭うのまで。はい、そういうことで、ブッダの答え、なんで人間に悩み苦しみあるのかといえば、俺に聞くのは自分見てくださいと。あんたそこってるでしょ。だから仏教でかっこいい言葉で Look at yourself、 自分を見なさいよ。自分を見たら命の秘密やら何でも、何で苦しむのか、この苦しみから寝ぼれ終わるのか、これ見たら分かりますよと。いや、それはいや、私は天に住んでる神のこと、神様を信じているんだと。腹が立たない。日本にいる人は空見て神様を願いしますと、下にいる連中が逆でしょうね、そうすると。ロシアに住んでる人とオーストラリアに住んでる人が同じ時間で神に祈りすれば、どこを見てるんだよ、あの二人が。イスラム人が、だからみんな世界中みんながあのカバーエというあの黒いあの建物を見てくださいと、そちら見てお祈りするんです。そうするとみんないろんな方向見てない、地球上の人間があのメカのところ見て、ね、そちらに頭出してお祈りするんです。で、神がぐるぐる回らなくちゃかんです。だってメカが回っているんだからね。これであの私の東京のお寺のところでね、そばにあのイスラム教の立派なモスクありますよ。それ立派なモスクで悪口言ってね、すぐフリーでオープンで誰でも入れる、すごくいい文化センターなんですよ。そちらに歩いたらインド人のイスラム人がいて、はあ、まあ私を捕まって、まあ、同じ民族同士だからね、我々よく喋りますよ。インド人もスリランカ人も。だから皆様がもう時間だよと言わない限り私は喋りはやめません。
だからよく喋ることはもうインド文化の特色なんでしょう。だから日本人が昔あの和尚様とか和尚というラジニスですね、大泥棒ですけどね、あのみんなすごいいろんな詐欺やったりいろんなことやったり、でもインドでは全然信頼しないしね。で、あれ口達者だからなんです。だからそのいろんなインドのこの有名なこのサーブたちのグルたちの本を読んでみると、私のことなんてくれって大したことない、もっとかっこよく我々も喋れます。だからこれ民族的な能力なんですよ。それは我々そこは言語にもよります。言語はすごい論理的だから、もう議論するときはもう我々はすごいヒンディー語、サンスクリット語、まだ英語でもなくでしょうし、同じ言語がそこで結構議論できますよ。中国語、日本語で議論できませんから、みんなあったかい腹が立って緊張したってなんかすごい病気になるんです。私たちは子供たちでも議論するんです。でティベット仏教は皆さんも知ってるでしょ。ティベット仏教、ティベット民族はインド民族じゃないんだけど、この議論の仕方がちっちゃい子供の時から学ばせるんです。だってインドの仏教をそのまま引っ越しさせたんだから、ティベットに。インドは仏教の人かけでもないんです。だからこの議論ばっかしになりたってる仏教だから、それで議論教えるんです。ちっちゃい時はこういうふうに質問されたらこういうふうに答える、その答えだったら何かそれに文句言うところありますかと。だからティベット仏教でラーマが、若いラーマが一人前に認定していただくためには、自分に教えた師匠たちと議論して師匠を負けることにしなくちゃなんです。師匠が負けたら あんた一人前。そこで素晴らしいんです。それで師匠が惨めになるとはないんです。それからは師匠は師匠です。弟子がものすごく尊敬するんで、自分の先生っていうこと。議論で負けることは決してかっこ悪いことじゃないんです。だから自分でも教えたときは時々ガキたちでね、何か言ってえってなっちゃうと、答えられなくなったら、それから私の大好きな生徒がそういう人になるんです。それからまあ小石は宝物と可愛がってあげたり、いろんなものをあげたり、心配してあげたり、面倒、全面的に面倒見るんです。であの口達者で一回だけでも私が負けたんだからね。はい、そういうことで、まあ話がいろいろなりだったけど、あの真理はなかなかこのいろんなくだらん議論でね、潰すことはできませんね。百人至上主義という考えあるでしょ。それで我々は惨めになると思っているんで、あの連中は。アメリカには何か国際どこかでメダル取りたければ黒人じゃなければ何もできんでしょう。アメリカノーベル賞を取るならば、韓国人やら中国人やら日本人から行ってこそこそ研究して、アメリカ人の名前で発表していて、そいつらどんな何もできんでしょう。アメリカのどんな研究所に行ったっても、本来の白人の人っていうのはほんのわずかない。それも人を仕事をさせて自分のものにするだけ。だからまあそう言ったからでそうなるわけないでしょう。まずは一般世界に戻ってね、
誰かが私にお前バカと言ったら私バカになる。あ、田中さんが私をバカと言ったんだから本当に私はバカですねとかね、バカでしょ結局は。皆様にバカと言われた腹が立つでしょ。だからいろいろ人々の悩みっていうことは、会社でね、上司に怒鳴られたとか、あれやこれやとかね、それですっごくそれ真面目に受け止めて、ですからやっぱり私には上司がね、あんたには能力がない言われたら、やっぱりね、私に能力がないねとかね、思わない。この野郎、てめえ私にどう能力ないっ言っても、じゃあ見せてやるぞと言って自分の能力を上げようと思わないんです。なんだこの嘘べた。私に言われた、あなたには能力ない、私ではやれたんだからね、大学ではもう研究生でずっと大学の人生長いんだからね、これだけはあまり良くないとかね、調べても足らんこのデータはとかね、それぐらいで聞いて結論出すなよとかね言われたら、ちょっと引っ込みますけど、よしでまた調べて初期に出そうです、どうですか。先生は何のことなく読んでみて、だから打ち込まないよ。だから私をバカにスカウトされたところで、取るたびにそれからその人々が何かあったらスムネサーレに聞けというところまで変わったんです。あ、それはそんなされなきゃいけないとかね、すごい議論疑問になる問題を私はだって提案してたところで、先生たちにその話聞いたら完成書できるね、これ誰が言ったか、その誰でした、あ、そう、じゃあだったらあんたもこれ考えてください、いきなりこれ反対しないで、そうなるんです。だから会社でバカに言われたら能力ないって言われたら別にそれでいいでしょ。私のところに来て何か裏道ないんですかと、仏教のお経でもあげてお守りでもやって能力上げる方法、そんな気持ちで聞くんです。そんなの科学世界ではないんです。裏で手を回すってことは異様でしょ。で皆様信仰してる神様もそうでしょ、みんな法律を犯してるんです。だって子供 の試験合格してくださいお願いしますって言って100円か1000円ぐらいあげたら神様合格してくれる、それやって私は認めませんよ、合格してくる、だって神が手を回しちゃったんだからね。自分の能力で合格するならば神がいらんでしょう。で、はい、苦しみの問題に戻ってみると、人類が自分で苦しみを作っているんです。人間が戦争しているんです。人間が国同士で分かれて自分の国他人の国って分かれて、それでトラブっちゃってるんです。民族的に分かれて、色で分かれて、どうも人間が私はあなた方と違うと言いたくて言いたくて
そんなもの何もないんだから、まるっきりアホなくだらないことだそうで、色が違うでしょうと、背が私のが高いでしょうと、そんなことで人をけなして、バカにして、差別しようとするんです。これがある限り人類に平和がないでしょ、安穏がないでしょ、豊かさがないでしょ。なんでわずかな財産ですごい最高幸せに生きられるのに、地球の資源を将来の人間が使うべき資源まで使って壊して、それでも不幸。なんだこれ、エロン・マスクとかベル・ゲイツみたいに金がなければ幸せがないんですか。あの連中幸せですか。まだ私は知られてしまったんだけど、恐ろしい金持ち連中がいるでしょう。昔知った一つのニュースがありまして、このジャカライン・サン・ケネディの奥さんが、このオナシスという男で結構です。オナシスというのは世界的な金持ちなんですね。どれほどこの人は忙しいかというと、オナシスと結婚するときはすごく忙しい、さっさと1時間2時間ぐらい時間を作ってきて、それで結婚式に参加してサインして、さっさと別の仕事に出て行ったんです。金儲けに、世界一金持ちなんです。結婚式に1日2日1週間休み取れないんです。ハニムーンなんかないんですね。もしかするとアイスはオナシスが自分がジャクレン・ケネディと結婚していることをそれは忘れたかも。俺結婚していたのかと。なぜ結婚していたのか、ケネディという名前、それだね。そこであの女もすっごい頭いかれた女で、どこまで頭いかれて言うと、自分が気に入った服があって買ったならば、その全てその服を全部買いまくっちゃって、そのデザインで二度と作るなよと、この会社にまで命令するんです。なぜならば自分が着ている服と同じデザインの服は他の女着てはいけないというところまで頭いかれちゃったんです。それであれほど金があるあのオナシスには、ジャカラインさんの好き好きの使うお金にリミットつけなくちゃいけなくなっちゃった。あれって知りませんですかね。あいつら目の前で地獄に生きてるでしょ。皆さんね、そういう夢があるんですかね、億万長者になりたいと。だから生きながら地獄に落ちたければどうぞ頑張ってください。そんなものを苦しみなくす道じゃないんです。だから財産というのは数値、仏教用語で言えばそれは我々にお釈迦様をおっしゃっている数値じゃない。出家には別な言葉を使っているんです。財産とはうんこや。皆様にとっては数値だと言葉で理解してください。だから自分がの所有権があるうんこの塊は富士山ほど高い、うんこですけどね。俺には富士山ぐらい高いうんこの塊がありますよと言われる。
そういうわけで人間は自分で苦しみを作って、自分で泣いていて、誰かに助けてくださいとも言うんで、助けられません。だから、もともとこのすごくアルコール飲んで飲んで、肺中になる人々は、肝臓がいかれたら文句言うん。私も肝臓いかれてんだから、これ肝臓復活する方法ないのかとかね。肝臓を活発にする薬とか漢方でもいいんだけど、何でもいいんだから出してくれていて、この人もすぐ続けて酒飲むんです。ただ別にあんたもう明日明後日死ぬでしょ、感染いかれて、え、構いませんよって自分がやったことだから文句言うな。だからなんで自分やったことに自己責任持たないんですか。なんで物価が高くなってバンバンさえお祭りしましょうとしないんですか。なんで石油値段が上がっちゃって、よかったね、昔の人はバカバカらしく安い石油で我々もすごい高い値段で買ってますよと喜べばいいでしょ。だって自分やったことの結果でしょ。子供たちに宿題だって宿題で100点になっちゃう子供はやったーと喜ぶでしょ。なんでそれが大人の人間にできないんですか。昔日本でもホームレスの方々いたんですよ。あ、それかわいそうではないんです。あんたよくやりましたねとかね、ホームレスになるまで。だからそれ自慢しなさいよ。で、かなり前で、ね、大阪にいて瞑想会やって帰るとよく夜なんですね。ただなんかそこら辺で東京駅にあるおじいさんがいたんですね。いたら私には日本語わからないと思ってね、あの手でご飯食べたいんだから何かないかと聞いちゃうと、私は何事もなく財布から1000円あげたんです。ご飯食べたいんだから1000円で食べられますからね。当時そんな値段も高くはなかったし、また次に行ってくるとまたそのおっさんがいてこう言っちゃうと、まあ、なるほどあげる。それで毎月毎月あげてあげてあげてきて、まあなんか慣れちゃってね。そこである日このおっさんが1000円あげたらこうする。私は怒って出て行ったんです。終わりやと。態度は切れなかったんですね。もし状況を説明してならば、2000円でも3000円でも1万円でもありますよ、別に。それなりの理由があるよ。だから心を読めるんだからね。だからこいつは手を出したらくれるんだから今度は倍お願いしましょうと、あの金の玉、あの鶏の話みたいな感じで、まあそういうことで、じゃあ皆様の話に戻ります。私たちはね、そうやって変な思考で他人を差別する、他人のことを敵視する、それで苦しみが生まれる。
命は未成仏もあって成り立っているんです。おにぎり1個食べたら無数の何百万この未成仏たちが仕事をしてくれないとこれは栄養にならないんです。そこで俺様っていうことはないでしょ。細胞一個、自分の細胞一個分解してて過去の中を見ると自分に関係ない生命体いるでしょう。ミトコンドリアとかね、隠れてる。でもミトコンドリアの数で自分が元気かないか決めるでしょう。ミトコンドリアの数が少ないんだったら相当弱い人間なんです。だから命ってそういうものなんです。俺の命ってものはないんです。俺様なんかいるわけないでしょ。だったらなんでフリーにならないんですか。なんで植物住めたら、ああこんにちはお姉ちゃん、お姉ちゃんでもお兄ちゃんでもお父さんでもどうでもいいんです。ああこんにちは頑張ってねという気持ちにならん。なんで子供が時々なんですけどアリを見たら アリちゃんだって喜ぶでしょ。あれって美しいでしょ。アリちゃんだウサギちゃんだとかね、なんであの美しい世界皆様にないんですか。あ虫ですねシュッとキャボソンです。あの虫を殺すとき自分を殺していることに気がつかない。田んぼに稲植えたからといってあの泥の中で無数の無生物がいなければ豊作にならんよ。だからそちらに俺が作った田んぼでも俺が頑張って作った稲作でもないでしょ。だから昔ある時期人間が平和でいたんです。その時期は米対して、あれ感謝ぞ、ありがとうございます。自分の国って遠い昔ね、あの田んぼをまずあの土を入れ替えなくちゃか、昔は手でやっていたんだからね、手か、まあ大体それは手でやる、あるいは牛で、あの桑でやるんですね。土に桑からの隙をすける前に手を合わせて感謝して許してください。それからやるんです。だから稲の歴史で土を入れ替えるところから稲をあれ稲刈りをして米にしてご飯にするところまでもいろんなお祈り習慣があるんです。だからその人々はすごいあの原始的ないろんな信仰があったかもしれませんだけど、これ仏教的に見るとこれ命のネットワークなんです。だからお釈迦様が意識しねを育てなさいと、威張るんじゃないよ。すべての生命を幸せになりましょう。よく一言葉で自分の幸せが確保されているんです。
だから人間のこの愚かさを何とかしてなんとかしないと。残念なことにそれは一人一人で考えなくちゃあかんですね。なぜ私がアホかと。だから我々は考える場合はね、あの間違ったベース、間違ったあれ土台があって、その上で考えてるんですね。だからそれは良くないんです。何を参考して考えたって間違った方向に行くんです。だから自分に知ってる世界で考えればいいんです。だから物価が値段が上がると、なんでやと言ったら、まあ、人間がアホだから、人間が俺様が偉いと思っているからだと。命はそんなもので成り立てないんだと。俺様が偉いと思ったら、そこにあるのは戦争です、殺し合いなんです。動物の世界でも殺すことありますよ。それは獲物を殺して食べてるんです。それだけ。しかし動物は自分が獲物にしている生命は殲滅にしようとはしないんです。仕方がなく一つ取って食べてじーっとしているんです。だから野生のライオンでも獲物を一つ取ったならば、それでグループで食べて、一人で食べない。食べて次の日は行かない、次の日も行かない、狩りに。そこら辺で人間が歩いて行ったって、もライオンが見ようともしない、俺に邪魔するのは寝てるんだからっていう態度でいるんで、お腹が空いて空いて空いてもうダメというところで狩りに行くんです。それぐらい道徳ないね、人間。大量に我々は食べ物を捨てているんです。はい、それ一つは全体的な問題で、まあ、個人的にも私たちはいろんな希望をする。自分の子供がもう抜群に教育を受けてほしい。日本一になってほしいと思う。その思った瞬間から、そのお母さんお父さんが自分の地獄のドアをこうどこだけダラダラって開いちゃったんです。はい、どうぞ。自分で地獄のドアを開けたんだから、どうぞ自由に頑張ってください、苦しんでください。そこを考えてください。例えば子供が今日ここのギリギリのところまで勉強して、超知識人になることは決して悪いことじゃないんです。でも自分がそう思ったかった、まあ具体的には実際聞いた話なんですけど、あるお母さんが自分の女の子がバレエをやってバレリーナになってほしいやと。で、この小学系の女の子をいじめるわいじめるわいじめるわ。それで喧嘩するわ、うまくいかないと。そういうところ、なんで自分がそう思ったんですかね。自分が神様ですかね。人間はそれぞれの能力を持って生まれてくる。
それにちょこちょこっと味噌と肥料をあげることは自分の仕事。自分がリンゴの種いただいたならば、それは土に植えて栄養と味噌をあげる。それだけ。これはやっぱり用なしになってほしいと思うなよ。リンゴかかる。そこで悩む必要ありますかね。私は本当に梨食べたかったんだけど、結局は自分の木はリンゴだからね、困りますね。なんかお坊さん、そういう何かやり方ないんですかと私にも聞きます。リンゴは梨になるやり方、まあないんだけどね。だから私はこうなりたい、私の子供はこうなりたい、私の給料はここまで上がってほしいとかね、私の身長はあと3センチ伸びた方がいいやとかね、体重はあと10キロ減らした方がいいやとかね、いろいろ思うでしょ。そう思うたびに苦しみ悩み生まれるでしょ。だから体重のこと、体重がちょっとありすぎやと思ったら、それは医者に聞いたら、この年齢で、この身長で、この性別で、WHO の基準によってどれぐらい体重ですかと聞いたら、うん、WHO 基準ではまあ50キロですけど、あんた53ぐらいですね。まあまあまあ、いいんじゃない。53で、じゃあ50になります。それぐらいは簡単でしょ。でも身長やら性別から見たら、まあ、50が標準なのに、やっぱり35ぐらいだったらすごくかっこいいのにと思っちゃったら、これ視線法則を破らなくちゃあかんでしょ。この人はまあ何拒食症でしたっけ、それにまで精神的に病気になるでしょ。だから骨と皮膚だけになるでしょ。それでもご飯食べられない。これが誰のせいですかね。だから我々はうかつにいろんな希望、いろんなプログラムを送るんだけど、我々はいつでも具体的で合理的で、この視線はどこまで管理できるのかと、それを理解しなくちゃいけないです。子供には教育させますけど、この子供にどれぐらい能力あるのか、子供にどこまで頑張られるのかと、それは計算して、その間でコントロールすればいいんです。例えば遊ぶ時間と勉強時間は分けてあげて、それだけコントロールする。で、だから我々にはいくらか管理できるところがあるんです。このいくらか管理できるところだけ管理するんでしょう。田んぼをそぐったら我々で管理できるところ、いくらか水を入れるところ、水をレーン直するところ、抜かすところ、肥料をどんな時あげるのか、殺草はどんな時とかね、だからが花が咲いてくると、大体鳥たち来てね、これ食ってやろうと思うんだから、鳥を脅してやるためになんかいろいろものやるでしょ。田んぼの周りに醤油の周りを食ったり、それから残りはできませんよ管理。そこで実際にやったんだからね、この
稲刈りをするちょっと2日前に雨が降っちゃって台風が来て全部流されちゃったとかね。それ以外は必要ないんです。もう借金もしたかも、まあ仕方ない。私に台風一つできんだからね。だから自分たちに希望あったからといってこの論理的な管理できる範囲で管理するんであって管理できない範囲もあります。若い子が私は必ず三菱という三菱会社から金もらってないよ、三菱という会社に就職すると、まあそういう会社がないんだけど、小さな会社たくさんですからね、どうでもいいんだけど、しかしやってみたら会社は今年はこれぐらい新しい人々を入れますと言ったらそこはもう終わり。だから三菱会社に入りたいと思うのは決して悪くないんだけど、そこで自分で管理できるところできないところもあります。自分が会社の試験しっかり合格して会社が要求する大学を卒業して会社が要求する学問をやって、そこで自分で管理できるところ、人間がね、まあいろんなそうやって余計な、例えば病気になる、あれ困るね。病気になったらなんで困りますかね。希望があるんです。病気にはなりたくないと。あの希望で苦しくなるって、それだけ。まあ、人って人のところか植物の病気になるでしょう。生き物は病気になる、それは生き物のプログラムです。生老病死っていうの。なるほど、誰でも病気になるんだ、植物の病気になるんだ。まあこれは普通、私も病気になりました、これが普通、それだけでしょ。まあ病気になったんだからね、ちょっと体力がないとかね、早く歩けなくなったとかね、なんか胸が痛いとかね、それは病気のプログラムでしょ。膝が痛くなったとかね、膝が曲がれなくなったとかね、そのままで認めれば別に問題ない。そこで昔は走れたんだけど今スウェーかウォーカーでなければ歩けないんだと。あのウォーカーっていうのは車を引いて引っ張って歩くときね、あの末の代わりに初夏物ありますね。なんで私は惨めでしょうかと、なんでさっさと歩けないでしょうかと、あれって過去昔のことで比較すること でしょ。これ比較しなかったら現実だけ見れば別にどうってことない。そういうわけでこの人間っていうのは過去と調べると苦しくなるんです。過去っていうのは取り戻せない。隣の家と比較すると苦しくなるんですね。隣の家と自分は関係ないんです。
隣の家の旦那さんの給料は食事200万円、自分の旦那はまあ60万円と、ああ嫌だこれはと。だから自分の旦那の首を絞めても、あんた来月から給料200万円になるようにしなさいと。60万200万になるっていうことはなんか想像できないね。だってこのバカの女が隣の旦那と比較しなかったらよかったのに。この女の仕事は60万円の収入で税金も払って、あれも払って、これも払って、学費も払って、食料も買って、電気代もガス代も払って、どうやってこれ、マネージメントするのかということでしょ。だから自分のマネージメント、自分の能力のなささに、関係ない人が苦しめなくちゃいけない。それで自分の男に向かって、お前選んで私はもう本当に失敗しまったとかね。若い時私のことを気に入ってるもう一つ男性がいたんだよとかね。そんなこと言ったら自分の地獄でしょ。それで過去と将来に比較したり。で昔よかったとこの結婚式の写真を額に入れてずっと毎日見ているんです。年齢聞いたら70歳。なんだこれ、 なんで70歳のおばあちゃんが孫が自分の結婚写真見つけて、おばあちゃんおばあちゃんこれ誰の写真ですかと。本当は気持ち悪いんだけどこれ私だよと。でも、まあ、いい変な服ですね。だって昔の写真だからね。昔の状態今の状態違うんだからね。そうね、昔はそういうことですけど今はないんだよ。でもとにかく気持ち悪いんだからそれはどこかに置いといてくださいと。決して自分の孫が結婚式の写真を見ておばあちゃん大好きと言わないよ。孫が大好きなおばあちゃんは本当のもうシワが出ているおばあちゃんなんです。あまりおしゃれもしないし、孫が何をいじってもまあいいやいいやっていう、孫がおばあちゃんの服を汚しちゃってもまあいいや、あんたを本当にもうと言いながら、いやそのおばあちゃんのこと大好きなんです。あのかっこつけてるあの写真によるおばあちゃんじゃないんです。当然気持ち悪いというんです。だから自分のおばあちゃんが自分の孫が自分の結婚式の写真見てこれはキモいと言っちゃうと気持ち悪くなりますね。でもそうだよという言うけないでしょう。なぜならばこの孫がおばあちゃん気持ち悪いと言ってないんです。おばあちゃんのこと好きなんです。だから現在に生きてるならば最高ですよ。現在ただ皆様いろんな遠いところからいらっしゃると思いますよ。でもここで私とみたいな口が悪い人とね、何時間も2、3時間いなくちゃかんですね。でこの雰囲気で楽しく過ごせばいいんです。こちらに来ないで、あれやったらゴルフに行った方がよかったねとかね。今日は家の周りの雑草を取った方がよかったのにとかね、思っちゃうと自分で自分の苦しみを作ってるんです。
から人の苦しみは人々は自分で好んで救っている苦しみなんです。自分自身で苦しみを作るならばその人に仏教は無知と言うんです。だから仏教で基本的に生きることは苦しみやというんです。それはどうしても生まれてならば避けられないプログラムなんです。生まれたら年取ることをやめたらその瞬間で死んでいるんです。だから年取ることが必要不可欠な条件です。があまり楽じゃないね、年取れば取るほどいろいろ苦しくなる。それを仕方がない。細胞持ってる命でしょ。細胞っていうのは他の生命も使ってるでしょ。自分だけ使う、自分だけのものじゃないんで、細胞たちは。また同居している他の生命もいます。ですから、そちら、ものの見事にお互い助け合っているならば OK ですけど、そうはならない。ちょっとバランス崩れる。崩れたら病気になる。それは仕方がないんです。この間も誰かがどこかの店でね、イワシなんか食べて、なんとか の食中毒になったというね。だからそういうことで、この生で食べてね、生で食べてならば、もしかすると、そちらに住んでいる他の生命もいる。イワシの肉だけじゃないんです。だからそこでちょっと混乱起きたりして、体に住んでる生命体と違うものだから、そちらで戦争を起こすんですよ。こちらんとは住むところじゃないよと。いや、俺がこちらに来たんだから、俺もこちらで住みが作りたいよと。その喧嘩で全体的に激走があったり吐いたり意識がなくなったり下痢を出たり食中毒状態全部出てくるんですよ。これって避けられないね、病気になることは。だから生老病を知りしているんです。皆様が苦しんでいるのはその病苦しみじゃないでしょう。そこでなんで年取ることは嫌ですか、不幸ですかというと、年取りたくないという希望があるから。なんで死ぬのは嫌やと死にたくないという希望があるから。でもあなたにそれはそんなことを希望する権利がありますかと。死ということがなければ生きることすらないんです。命は死で成り立っているんです。生死はこんな場所かな、ものすごいちっちゃいでしょ。卵子の中に入った瞬間で死ぬでしょ。卵子は遺伝子だけいただいて入っていけ、殺しちゃう。それで精子の遺伝子を入れたら、遺伝子を言わないね、クロモソーム染色体ですね。それをもらった時点で死が起きているんです。
そこで卵子も死んじゃったんです。もう染色体しっかりできてる普通の細胞になってるんです。もう卵子じゃないんです。だから卵子が精子を殺しちゃったんだけど、同時に自分も死んじゃって別な細胞になっちゃうんです。それからも死んで死んで生まれて死んで生まれて体になってるんでしょ。だから死ぬことなければ、コロナにかかったとしましょう。コロナウイルスが死ななかったら病気治らないでしょ。そういうわけで死っていうことがすると必要不可欠な条件なんです。老いること必要不可欠な条件です。それで新たなものが生まれることも必要です。そういうことで我々はそれは嫌だ嫌だと思うんだから、これは無知でもあるし、それが苦しみになる。なんで年取ることは嫌だ嫌だと思うのかというとね、なんか生き続けたいというすごい存在欲があるんです。だからその存在欲をなくしちゃえば、あなたは完全完璧幸福幸せやということを大坂さんはおっしゃるんです。はい、そういうことでまあ話は終わりたいんです。もしゃべりたいことはいくらでもありますけどね。聞いてる人はそこひどい目に遭いますからね。私の関係ないしね。疲れませんし、私は。で、まあ、そういうわけで物事を理性的で客観的に、ありのままに見るならば、そのままで幸福に幸せにいられます。まあ幸福っていうことは金があることじゃないんです。なぜならば金があっても不幸な人がいる。では金がないことは幸せでもないんです。なぜならば金がないことで不幸になっている人々もいる。健康でいることを幸せじゃないんで、健康だからこそ問題を起こしちゃって刑務所で人生を悪い人々もいる。健康ありすぎて、そういうものじゃない。幸せっていうのは心の安穏なんです。病気になっても安穏な心でいる。ああそれは物の流れはそういうことだから、気にしないよと。でおじいさんが死んでおばあちゃんが死んで悲しみに陥ったと。おじいさんおばあさん死んでほしくない、それは変でしょ。だからそういうものは悩み苦しみの原因じゃないんです。あ、やっぱりね、まあ、生まれた人は、まあ、順番で死ぬならばありがたいんだとね。おじいさんおばあさん、それから自分の両親とかね、それから自分、それから自分の子供、順番だったらいいんだけど、ね、順番でもないね、時々。だからそれって人には管理できないことで、だからまあそれでも心の安穏に期待希望、期待希望あってもいいんだけど、論理的な期待希望、いわゆる叶うことをできるもの、叶った方が自分が幸せになる希望、
だけで生活すれば、どんな人間も幸せにいられると思います。人生、人間に幸せになれないのは、この俺様という考えなんですね。俺が正しくて、俺が偉くて、あんた方は正しくない、あんた方は偉くないという態度で生命が生きているんだから、それは、ピコに浸すと思っちゃうと、とても危険。北朝鮮がそう思っちゃうと、みんな危険。ロシアがそう思ったんだから、地球上は危険な状態になっている。ウクライナ連中も、みんなと仲良くするべきやと思わないで、俺たちが偉いんだから、ヨーロッパの仲間になるんだよと言ったところでやられちゃったんですね。だから、どちらでも間違ってますよ。自我があったんです。ウクライナ人がロシアと仲良くして、そちらと商売やって、ヨーロッパとも仲良くして、そちらと商売やって、自分の国の国民も幸せにすればよかったのにね。というわけで、この自我がね、俺様という感じが人間には限りない苦しみを作っているんです。それで心が汚れる。怒り、嫉妬、憎しみが生まれる。無知がどんどん強化する。そうすると死後もドケンと不幸にな次元に陥って苦しむ。だ人間やることで今世だけじゃなくて、もう遠い限りない将来にまで人間が不幸になるプログラムを作っているんです。それを直した方がよろしい。直す一番いい簡単な方法っていうのは、私だけじゃなくて全ての生命が幸福で幸せで安穏でありますようにという哲学を持って生きることです。はい、以上です。ありがとうございます。